セミナー最高です。リフレッシュセミナーはやはりエネルギーの満ち溢れた方々ばかりが参加されてますので、リフレッシュを目指していただけるといいなと思います。人生観をね、変えられるようなね、いい印象が残りました。ありがとうございます。もう心から身から全てリフレッシュさせていただいております。再来年ハワイ島ですか。はい、ぜひ一緒に行きましょう。イエーイ。Of love for you and me, it will last